まあ、維新の会のタウンミーティングや、あるいは住民、投票の説明会で行われている、本当に再認証法に近いトーク、説明すべきことを全く説明していなかった。そして橋本市長は必ず遅れてきて入ってきて、自分の思いだけを延々と語るという、非常に奇妙な説明会だったと思っています。で、私はおとといですね、怒り心頭でございまして、大都市局に電話を入れました。ふざけるなということで。私が主に指摘したことは、ここの大都市局の部長さんがこうおっしゃったんですね。この区役所はこのまま残りますから、皆様の手続き等の利便性は損なわれることがありません。このように説明されました。これ2回言われました。そして、南区のこの協定書のパンフレットの説明に、南区っていうところを読み上げるときにですね、一番肝心なこと、書いたらちょっと見ていただきたいんですけど、この地図の下に、米印が2つありまして、2番目に、建設により新たな庁舎の確保が必要と書いてあります。もし、この住吉区が南区という特別区になった場合、新たにどこかに庁舎を作らなければいけない。この説明は全くしていないわけです。そして、この新たな庁舎がどのような、まずどこにできるかわからない。平野区かもしれないし、住之江区かもしれないし、もちろん住吉区かもしれない。どこにできるかもわからないし、どのような業務を担当するかもわからない。もしかしたらこの住吉区が担当している業務を一部持っていってしまうかもしれないわけですね。にもかかわらず利便性が損なわれないと断言していいのかと。あとは公務員でしょうと。業務期間中に言ったことには責任がありませんねと。言いましたところ、いや、橋本市長の指示でございますのでという回答が返ってまいります。そしてもう一つ。ぜひ読んでいただきたいんですけど、このパンフレットの19ページに書いて、ちょっと手元にないと思うので、ここでお示ししますが、このパンフレットの19ページをパワーポイントで映し出してですね、大阪市から2200億円の税金が市外へ流出するけれども、これはしっかりと特別会計という仕組みを作って守るから、皆さん、市民の税金が流出するってことはないんですよというふうな説明をされたんです。私は大都市局に確認をしました。この特別会計、いわゆる普通のご家庭で言えば、住宅ローンとか教育費、教育の積み立てとかですね、お給料から別立てで確保されると思うんですね。まずお給料からその分だけ引いて、後で食費をどうしようか、あるいは娯楽費をどうしようかって考えられると思います。そういった別財布のことをこの特別会計と言うんですけれども、この特別会計の仕組み、協定書に書いてあるんですかと聞きました。書いてませんという回答ですね。分かってて聞いたんですけれども、この特別会計、橋本市長が説明された別ポケットで管理するから大丈夫なんですよというのは、橋本市長の口約束であるということを、ぜひともお心にお留めいただきたいと思います。